こんにちは。隙間のリリーです。メディアのためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はカバイカプーカラニ・ヒューイットさんが作詞作曲されたヘアロハ・バイヤーを取り上げてみたいと思います。まずこのヘアロハ・バイヤー、このタイトルなんですけれども、少し言葉を補ってみるとエメア・アロハ・オバイヤー、こうなります。ワイヤオっていうのはハワイとマウナケアの山頂近くにある湖の名前で、固有名なんで固有名の主語に沖縄がつくと。そしてヘメアアロハ、これは漠然と人とか物事を表すアロハに不定冠詞ヘがついている。そしてアロハが後ろから修飾していて、愛すべき場所なんですけども、文頭にあるものは文頭にある言葉は名詞であっても愛すべき場所とだけでは読んでだけではなくて愛すべき場所ですと述語として訳したいんですね。なので愛すべきバイヤーではなくてバイヤーは愛すべき場所なんですと訳した方がなんか生き生きしてきますよね。でこのヘアロハバイヤーは冒頭の歌詞でもあるんですけれども、この1番を私なりに訳したものをちょっと読んでみたいと思います。心地よい水辺、バイヤーこそ我が思いを寄せる場所。山深きところにある素晴らしき湖。そう、あなたはワケアに由来する山にあって、聖なる空気に包まれ、その高みにある。こんななんか厳かな気分になるような歌詞なんですけども、いきなりあなたはバケアに由来する山にあってバケアが出てくるんですね。いきなり何って感じなんですけども、今日このバケアが含まれる歌詞に注目してハワイ語から読み解くとこういう意味になるというところを見てみたいと思います。先ほどのあなたはバケアに由来する山にあってと訳した歌詞はハワイ語ではこうなっています。イカマウナオエアバーケアエとメロディーに乗せるために言葉がちょっと基本の語順からすると入れ替わってるんですけども、そこを整えて言葉を少し補うとこうなります。アヤラオエイカマウナアバーケア、アヤラオエと呼ばれてるのはワイヤー、湖ですね。ワイヤー、あなたはアヤラ、そこにあると、そこに存在すると、どこにある、どこなのかがここからですね。イカマウナアバーケア、カマウナは山です。でアバーケアが修飾してるんですけども、あという言葉は何々のとか何々がと訳される言葉で、のと訳すとバケアの山にあると。でバケアの山と言ってしまうとバケアが住んでる山なのか、バケアがその山を持ってるとか持ってるとか、バケアがどう関わってるのかがわからないんですよね。山とバケアの関係がのと訳してしまうとはっきりしないんですけども、があはのではなくてがと訳した方がいい場合が結構あって、この場合もその一例です。バケアが山を作ったっていう神話があるんですね。どういうお話かというと、バケアというとパパとセットですね。ハワイの創世神話コモリポに出てきますけども、ハーロはタロイモのハーロが誕生して、それに続いて人間ハーロが生まれたっていう人間の始まりを語る神話でも、第一パパと天なる父バーケアっていうのがペアとして出てくるんですけども、ハワイの島々を誕生させたのもパパとバケアであるっていう神話があるんですね。そして一番最初に誕生したのがハワイ島で、その中心にあるのがマウナケアであり、そのマウナケアにある始まりの湖バイヤウであると、そういうストーリーがあるので、バケアの山ではなくてバケアが生み出した山と、ぜひ
訳したいところなんですね。ハワイの人は、ハワイのネイティブの人たちはそんな風にマウナケアを眺めているんだなっていう、神話が昔話ではなくってこう今も生きているっていうことがよくわかる、そういうメレだなと思ったりします。あと来たらノートを訳す前にガーと訳してみたらどうなるかと、そこから何が語られようとしているのかなという意味を探るという、そういう意識を持っていただくといいのではないかなと思います。メレを見た目のハワイ語ミニ講座終わります。